考えられないから消費税一つ下げられないんでしょ。政治を変えられるのはもう国民しかいないんですよ。市民の皆さんしかいないんですよ。ちょっと皆さんの視野を広げてもらいたいんです。過去と、ね、縦と横に。そうするといろんなものが見えてくるはずなんですよ。世界の歩み、それから今の世界の現状、でそういったものの中で、我々が言っているグローバリズム、まあ、全体主義化と言ってもいいかもしれませんね。そういったものがどのように広がってきているのかということを前提に考えた上で、我が国の未来を、地域の未来を考えていかないと、とてもじゃないけど日本が持ちませんって言ってるのが参政党です。この価値観を共有してもらわないと、参政党が言ってることは単なるエストラボトとかインボードしか聞こえないわけですよ。前提が違うんで。だから私たちはこの前提を少しずつ広げていきたいんですけども、悲しいことに学校の教育、さっきも言ったようにもう戦争変えられちゃいましたよね。学校の教育を戦争に勝った側が作っちゃってるから。だから私が今ような話したような話は戦争っちゃいけなかったんです。こんなことを公式の場で言ったら公式の追放ですから。そういう時代があったんです。誰がやったとか誰が悪いとかそういうことじゃなくて、事実そういうことがあったんだということを知ってください。だから教育自体がもうグローバリズムなんですよ。日本の教育が。メディアはどうですか。メディアに金出してる人たちはどうなんですか。大手企業でしょ。その大手企業の株主誰なんですか。グローバリストと言われる国際金融資本家でしょ。そういう人たちがお金を出すメディアだけ見てて、今のような情報入ってこないじゃないですか。ねえ。となると、メディアも違う側なんですよ。政治はどうですか？政治。さっきも言いました、自民党、公明党っていうものが、もともとは違ったはずなんです。ねえ。違ったんだけども、今の政府がやってる政策どうですか？グローバル化ですよ。まさに。私も国会議員なので、止められないから、私も責任があります。申し訳なく思っています。けれども、政策全般に見ると、政策が、ね、でそれをやって国民が豊かになるんだったら、豊かになりそうなんだったら、まあ別にグローバル化してもいいんだけども、過去のグローバル化は日本人の特権を奪うんです。日本の自立を奪うんです。日本人の自由を奪うんですよ。でそれを止めたいと言ってるんです。私たちはすぐには全部ストップはできません。しかし国民が気づいて考えて声を上げれば、その速度は止められるし、外国でも本当に今ですね、そういった動きが起きてるわけですよ。ね、だからね、私どっかの国が敵だとか言いたくないわけです。ね、よくアメリカと日本は戦争しましたから、ね、あいつはお前は反米かって言われることあるんですけど、違います。アメリカの中にも、アメリカ人の中にも、参政党と同じようなことを言ってる人いっぱいいるんです。ヨーロッパ人の中にもいるんです。中国人にもいるんです。ね、やっぱりそれぞれね、これはナショナリズム、ね、健全なナショナリズムだと思いますけど、どこの国の人も自分たちの国を大切に思ってるわけですよ。そしてそれぞれの国のことはそれぞれの国で決めたい。自分たちのね、自己決定権を持ちたいわけですよ。そして国という単位である程度グループを作りながら、その運営をみんなでやって、ね、そういった国ごとにですね、お互いバランスを保ちながら、世界の調和を作っていこうと。考えているのがナショナリストですよね。そうじゃなくて、やはり一つのルールにして、強いものが全部を取ればいいんだと考えるのがグローバリズムの考え方ですよね。これの大きな大きな対立が世界中で起きているのに、日本がどうも出遅れてるんですよ。ね、そういう意識、ありがとうございます。ありがとうございます。そういった流れを作っていきたいんです。ね、これね、国政の話のように、世界情勢とか国政の話のように聞こえますけど、これ朝霞市の皆さんの生活にもものすごく関わってくるんです。そうなんですよ。だから、高森さんはここに立ってるわけです。ね。ただただ、市議会議員になりたいんだったら、前でも言いましたけど、参政党から出る必要ないんですよ。小さいし、知名度もないし、ね、かかるし、ね、それだったら無所属で出た方がいいかもしれない。なんだったら、もっと大きな政党から出た方がいいんですよ。ね、けどもなんで高森良太郎という人物が今この市議選に出てるかということですよね。それは私たちが訴えている哲学とかそういう世界観に彼が賛同してくれてるからです。それを一緒にやろうと思ってくれてるからですね。朝霞市でどういったことをやっていきたいかという話があったと思いますね。参政党は
そういったね、大きなグローバリズムの波に流されないように自立していこう、自分たちで国の未来を考えようという、その視点で、マッチョ未来を考えていったときに、朝霞市で大事なことは、やはり、教育だと思います。参政党の一番の政策、教育ですから。じゃあ、どういう教育が大事か。それは、朝霞の子供たちが、ちゃんと朝霞市のことを考えるということです。埼玉県のことを考えるということです。日本の未来を考えるということです。そういった気持ちを作れるのは、幼稚園、小学校、中学校、大体10歳から15歳ぐらいまでに決まるんですよ、子供の思いは。ね。それまでに、ちゃんと自分たちの地元に対する思いとか、先祖に対する感謝とか、ね、日本人に生まれてよかったなと思う感謝とか、そういうものが持てないと、結局、今だけ金だけ自分だけになって、どうすればお金儲かるのか、どうすればいい学校行けるのか、どうすれば自分がポジション取れるのか、というふうに考えて、挙句の果てにグローバリストになっちゃうわけですよ、日本人でも。グローバリストって外国人だけじゃないですからね。日本の中にもいるわけですよ。もう、ね、自分がポジション取れればいいんだと。ね、いい会社に入ってお金稼げればいいんだと。政治なんて関係ないと。だってもう小さな自治体より、グローバル企業の方がお金も権限も持ってますから。ね、本当にそういう人いるんですよ、皆さん。皆さんのそばにはあんまりないかもしれないけど、私の周りは何人かいました。びっくりしました。そんな発想になるんだと思いました。けれども、そういうふうなことを小さい時から教育されてないとなるんですよ。何が大事かっていう自分の軸がないと。だから、朝霞市には、ね、小学校も中学校もあります。教育委員会もあります。そういったところで、ちゃんと朝霞市の歴史とか、埼玉県を作った人たちの思いとか、ね、ただ戦争を戦った先人の思いとか、そういったことをしっかりと学んでおいてもらって、まあ、自分たちが生まれ育ったこの地域っていうのも、いろんな人の思いや努力の上になってるんだなと。だから自分たちもそのバトンを持って、次の地域を作っていかないといけないんだなと。自分のことだけじゃなくて、そういったことも考えないといけないんだなという子供をどれだけこの地域で育てられるかです。そうじゃなければ、まあ、朝霞はね、東京に近いですから、人口はそう簡単に減らないかもしれないけれども。けれども、これ本当にね、地方の離れた地域だと。ね、すごい勢いで人口減るんですよ。だってその地域を守ろうという気持ちがないから。だから朝霞は立地がいいところだけど、でもだからといって今私が言ってたら教育をしなくていいっていうことには絶対なりません。どこの地域も必ず必要です。その教育をぜひですね、議会で高森さんに訴えてもらって、市長さんたちや教育委員会の皆さんと一緒に朝霞の未来を支える子どもたちの育成をやってもらわないと困ります。そして地域の子どもたちに次に大事なのは、そういう思いが育ったら、あとは自分の足で立って、自分で考えて、自分が好きなことを一生懸命やっていけるという、そういう自立する力ですよね。これが今、本当にですね、子供たちからなくなっていて、ね、目標が持てない、やる気が出ない、生きている意味がわからない、そういう子が増えてるんです。下も増えてます。不登校ももう30万人ですね、小中学生だけで。すごい勢いです。で、意識調査をしても、国やね、社会を変えられるなんて、みんな日本人の子供は思ってません。そういう状況です。ね。だから、今のテストの点数だけで子供を評価するような、そんな勉強のやり方はもう立ち行かないんですよ。ね。テストでいい点取って、いい学校入って、ね、偏差値でいい学校入って優秀になれるんだったら、ね、日本の政治こんなことになってませんから。国民の中田町から来ましたけど、中田町も霞が関も偏差値の高い人が集まってるわけですよ。集まってるわけですよ。けれどもこの30年間の勝ち取りひどいじゃないですか。もちろん頭の優秀さは大事です。情報処理も大事です。でも大事なのは、ね、さっきも繰り返しになってますけど、ね、自分たちのその持ってる力を何のために使うかですよ。立身出世とか保身に使われたら困るんです。それだけに使われたらね、どうでしょう。官僚でも国会議員でも、やっぱり国益を一番に考えないと。国益って何ですかって言ったら、国民の暮らしですよ。生活ですよ。ね、それが最優先に考えられないから、消費税一つ下げられないんでしょ。ね、そういうことを、ね、大人になる前に、ちゃんと教育で考えてもらわないといけないわけです。それを作るのが地方なんです。基礎自治体なんです。その自治体の中で、ぜひそういった声を上げていってください。何が大事なのかって、これからの社会はどうなっていくのか、そのために必要な力は何なのか、ね、大
本当に打てば響く子は必ずいます、一定数います。私も石川県で仲間のフリースクールやってるので、そこで講義をさせてもらいました、この間。そういう話をするとですね、やっぱり全員じゃないけれども、一定数の子供たちは必ず響くんです。そういった響く子たちにきちんとメッセージを送って考えてもらう。で、目標を持ったら、子供たち優秀な子いっぱいいますから、ちゃんとね、社会の課題見つけて自分で目標を持ったら、勉強なんかほっといたってしますから。ね。そんなね、毎日毎日これがテストに出るんだ、なんだかんだって言って、受験だ、受験だ、受験だと言ってやったってですね、でも自分のためだから。それだけじゃね、力出ないんですよ、人間。子供たちも。もちろん自分のことは大事だから、自分の自立はちゃんとしないといけないけれども、でも本当に能力がある人はですね、自分のことだけにとどまらず、ね、人のことや困ってる人や社会全体のことを考えないと、そういうリーダーを作るようなことを学校教育でやっていかないと、ね、サラリーマンとか工場労働者を増やす教育じゃダメなんですよ、もう。そういったことをですね、ぜひ高森さんには議会に行って伝えていただきたいと思います。関連論に聞こえるかもしれないけれども、でも言い続けることが大事だし、そういうことを言う大人が、ね、何人かいるだけでも、ね、必ず子供たちはいます。で、ぜひ皆さんもですね、周りにお子さん、お孫さんいらっしゃると思うので、今日私が話しているような話をですね、若い子たちに共有してもらえればと思います。だってね、大変なんですから、間違いなくこれから今まで以上に大変なんですから。ね、だからそんな時に子供たちが意気消沈じゃしょうがないでしょ。数も少ない、状況は大変だから、今まで以上にたくましくならないといけないわけですよ。で、だからそのたくましさをですね、育む環境、それをぜひ朝霞市の教育の現場にですね、作っていただきたいというふうに思っています。そして我々教育の次に訴えているのは食と健康。今高森さんも最後おっしゃってましたね、学校給食変えたい。そうなんです、やはり強い意志を持ってね、前向きに何かをやろうと思ったら、体が元気じゃないとどうしようもなりません。ね、私もいろいろ叩かれてますけど、体が元気なので大丈夫なんです。ね、そうですよ。なかなかね、メンタルも鍛えられます。はい。とにかく、体が元気ならなんとかなります。ね、それをね、本当、私を産んでくれた両親に感謝してますし、で、私もすごく食に気をつけてますね。だから、子供たち、ね、さっきも言ったように、次のリードを育てたいし、そして大人は医療費下げないといけませんね。これ以上ですね、薬とかだけに頼るような医療をやってたら、本当にみんな薬漬けになります。もうなってますけど、これ以上薬漬けにされるわけはいきません、我々。それには、ちゃんと食事を整えていくということです。生活習慣を整えていくということです。今、中国、どうなってますか？あんまりオープンになってませんけど、また病気が流行ってるらしいですよ。ね、あんまり言うと YouTuber の方、またまたしちゃうんで。具体的には言いませんけど、ね、でも、また、来そうな予感がします。ね、で、その時に、ね、我々が大事なことは、注射を打つことじゃないんです、皆さん。ね、注射ってあんまり意味がなかったんです、この3年間。大事なことは、自分の自己免疫ですね。免疫をしっかり高めていくということです。で、最後は、我々がすぐ答えで受け継いできた免疫信じるしかないじゃないですか。で、皆さんも私も免疫のサラブレッドですよ。だって免疫が強くなかったら我々先祖代に死にますから、生き残ってるっていうことはですね、それだけいい免疫を我々の先祖が作って我々に伝えてくれたから、こうやってですね、私たちは生き残ってるわけです。だからそれを今この代にですね、全部放棄して全部国頼みにする必要は全くありません。で、だからしっかりとした免疫を作って、その免疫がちゃんと機能するような状態をするということですね。体温を上げておくとかですね、適度に運動しておくとか、ちゃんと睡眠をとるとか、食事をきちっとするとか、ね、そういったことって一つ伝えてね、しっかり働きかけられますよね。なんか国から言われたからね、すぐ薬に頼るという思考になるんじゃなくて、自分の健康は自分で守るです。そのための普段の生活習慣が大事ですよということを、それこそ保健のね、担当の方々と一緒に一生懸命周知すればいいわけですよ。ね、それをやっていないで、ね、病気になったらすぐ薬飲めばいいんだとか、なんかが流行ったら飲めばいいんだというふうな発想になると、もう完全にそれで踊らされちゃうわけですよ。ね、で、結果の検証を全然しないじゃないですか。ね、行政しないですよ。この3年間に何が起きてどういう結果になったか。今でもね、私の周りの人たちはやってくれています。
ね、それからお医者さんでも検証を鳴らしてます。海外の人たちはやってます。でも日本人はね、ほっとけば忘れるんじゃないかと思われてるわけですよ。でも、それは風化させてはいけません。風化させると、また同じ目に遭うからです。ね、ボケーっとしてると、また同じようにやれますよ。だから、普段からですね、そういった、ね、健康とか食事とかですね、それから医療の大きな課題ですよ。男性は別に医療者を敵に回そうとか、医療が全部ダメだとか、そんなことは言っていません。ただ、過剰な医療はダメだし、医療に依存しすぎてしまうことがダメなんですと。今の状態がそうです。その状態をしっかりと、ね、地域の自治体から変えていく、ね。入り口はいいんですよ。食事からでもいいし、健康づくりからでもいいし、ね、健康長寿の働きかけからでもいいんです。とにかく、健康はお金で買いませんから。ね。だから、やっぱり人間関係と健康と、それから生きていくのに最低限必要なお金。これがないとですね、全く未来が明るく保てませんね。そういったことをしっかりやっていただきたい。そして、参政党3つ目の訴え、食と健康、次はですね、最後は地域守りです。地域を守るためにやっていかないといけないことがいろいろありますね。一番は経済です。こうやってね、今、朝霞市の駅の前でやらせていただきますけど、たくさんの方が歩いてらっしゃって、まあ、活気があるなというふうに思います。けれども地方に行って該当していると夕方駅に立っていてもですね、そんなに人は歩いてませんし人も集まりません。どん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 と人が減ってるからですね。これね、本当に経済大変なことになります。じゃあどうやって地域で経済を回していくか、ね、これね、地域ごとにお金が回る仕組みを作っていくしかないんです。ので今政府はですね、一生懸命経済金融教育をやろうということで、わざわざですね、外部機関までですね、作ってですよ、それをやろうとします。この間はもう国会で決まりました。ね。経済教育、金融教育をやるための。でもなんで政府がこうやって経済金融教育とか、ね、NISA だとか、投資だとか言ってるか。皆さん、その裏側をちゃんと理解してくださいね。なんで政府が今急に投資だとか金融だとか言い始めたと思いますか？それはですね、日本の年金制度がもう持たないからです。ていうかもう破綻してるからです。実質はもう100年安心の年金って言いながら、今もう原資をどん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 食い潰して配ってきますから、数十年後に日本の年金のもう原資がなくなります。なくなるんです。だから年金制度は通過ないんです。年金だけじゃもう暮らしていけないんです。2000万円問題でありましたよね。老後の資金が全く足りませんと。2000万円じゃもう来ません。インフレですから3000万か4000万必要なんです、老後ね、引退した後に。その資金を政府はもう用意できないので、ね、皆さん自分で何とかしてくださいねっていうのが、今言ってる金融教育や、ね、投資をしなさいって言ってることの裏側にあることですよ。それを声高に言うと、叩かれるから言わないだけですけど、私は、ね、そこはもう歯に衣着せたくないので、はっきり言っておきます。もう自分でお金を用意しとかないと、立ち行かないような時代が来るんですよってことです。でもね、個人だけが生き残ればいいですかっていうことです。自分だけお金があればそれでいいんですかですよ。自分の近所の人や隣の人や、ね、困ってるのに、まあ、自分だけはちゃんと投資したらお金あるんだよねというふうにしていいのかっていうことですよね。それはそれで辛いですよ。そして本当にお金がない人が溢れたら犯罪が起きます。今のアメリカどうですか。今ブラックフライデーとかって言ってバーゲンセールの期間なんですね、アメリカは。したらもうバーゲンセールじゃないですよ、略奪セールです。みんなお金払わずにナイキショップとかにもうガラス割って入り込んで商品全部持ってってます。こんなの今始まったことじゃありません。もうこれ1年ぐらいずっとやってるんです。ね、これはもうアメリカだからそうなんだと思うかもしれないけど、日本人だって食うに、ね、困ったら何するか分かりませんよ。そういう人がいますね。だから自分たちだけが投資して生き残ればいいんじゃなくて、ね、二宮尊徳さんじゃないですけども、やっぱり地域でどうやって経済回すかっていうことをみんなで考えないといけない時代です。安かろう、便利だろうということで、どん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 と、ね。まあ私も偉そうこと言いませんよ。アマゾンで買い物しちゃいますから。ね。一部は外資に流れるわけですよ。けれども、なるべく買い物は地元で、なるべく食べ物も地元で作って生産する。顔の見えるところでお金を回すっていうことがすごく大事です。で、行政が、例えばできることは地域クーポンとかありますよね。ああいったものってちゃんと意味があるんです。ね。ただただばらまきではないんですよ。そういったことを皆さんだけどれだけ考えるかです。地域で。朝霞市の経済、埼玉県の経済、
もちろんね、もう東京近いですから、東京圏かもしれないけれども、朝霞市の皆さんは朝霞市の経済はちゃんと考えた方がいいです。高森さんを議員になってもらって、調べて、そして、朝霞市の経済状況どうなのか、世帯所得どうなのか、そういうのはデータ取れますから、市役所行けば。で、皆さんが取るのは大変だから、高森さんに頼んでください。そして、朝霞市の世帯収入がどうなのとか、地元の経済がどうなのとか、じゃあ、それの課題をまずみんなが知ることです。そして知って、それをどうやって解決するかということを、案を出して考えることです。みんなで。地域の未来は、市長さんとか、市議会議員とかだけが考えるじゃないんですよ。地域住民も一緒になって考えるんです。意見を出すんです。ね。それをやらずに、私は知りませんと。ね。私は言われたら税金だけ出しますってやってたら、税金の良いみたいに上がるわけですよ。国民負担率 47% ね。働いた分の半分は税金で社会保険料で払えって言われるわけですよ。それを減らしたかったら、我々もちょっと頭を使って意見を言わないといけないわけです。で、それを、ね、伝えるのが市議会議員なわけです。で、皆さんに一番近い、朝霞市の皆さんに一番近い政治家は、朝霞の市議会議員さんなんですよ。そこに、高森良太郎を押し上げてもらいたいわけです。で、一緒に考えてもらいたいわけです。地域の経済どうすればいいか。で、地域の健康、みんなが健康になるにはどうすればいいか、子供たちの教育をどうすればいいか、ね、考えてもらいたいわけです。そうやって参加してもらいたいわけです。ね、で、情報が足りなければ、私たち本部から高森さんにいろいろね、研修受けてもらうとか情報提供しますから、高森さんが私たちが伝えてることをしっかりと勉強して、皆さんに伝えてくれると思います。そうやって、ね、地方自治を皆さんと一緒に活性化させていく、その役割を担うのが、朝霞市議会議員の仕事です。その仕事をぜひですね、参政党の高森良太郎に任せてください。小さい政党ですけれども、今手に話したようにですね、私たちは他の政党とは違う視点で政治に行こうでいきます。そして私たちがやりますというふうに任せてくださいということではなくて、皆さんと一緒にやりたいわけですね。みんなさんと一緒にやって作っていきたいわけです。ね、それを、ね、一緒にこの町でやっていくために、わざわざこの参政党という小さい党から立候補してくださってるわけですから、このチャンス、4年に一度しかないですね。今回、参政党が議席を取らなかったら、朝霞市、次のチャンスは4年後です。4年後の日本だって、もうどうなってるか分かりません。だから、ね、今、できるうちにできることを全力で、それをやるために高森さんの方に立ってますから、あとは朝霞市の皆さんの思い一つです。投票に行ってください。もう明日で選挙は終わります。明日の23時59分までです。それまでに、より一人でもたくさんの人たちに声を広げてください。選挙に行ってないっていう人がいたら、行ってもらうように頼んでください。参政党がどうしても嫌だっていう人だったら、参政党じゃなくてもいいです、極端な話。参政党に入れてほしいけど、高森良太郎に入れてほしいけど、大事なことは、みんなが政治に参加する意思を示すことです。それを示してもらわないと、政治家はどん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 と、国民の方じゃないところ、有権者の方じゃないところを見て、政治をやるようになります。もうなってます、そのように。それを引き戻せるのは、政治を変えれるのは、もう国民しかいないんですよ。市民の皆さんしかいないんですよ。で、私一人で何か変わらずありません。で、アンチがいっぱい来るわけです、こうやってね。あの、手振ってる人もそうですよ。ね。自分で認めてますから。ね。言っていいでしょう。はい。そういうことをですね、私たち、参政党のメンバーだけとか、議員だけで任せるんじゃなくて、自分たちの当事者なんだという意識をですね、こういった選挙の機会に強く持っていただいて、ぜひ、皆さんの力で、朝霞市を盛り上げるんだと。子供たちにいい街作るんだと。朝霞がダメだったら違う町に行けばいいやと思ってたら、その町もダメになりますから。ね。我々は日本という国からはなかなか逃げられません。ね。この小さな島国、ね、地域地域でみんなで盛り上げていって、みんなで作っていくんです。そういう気持ちを持つ人を増やしていく。そのための参政党であり、そのために高森良太郎は朝霞市で頑張ります。皆さんも思いや力を。高森良太郎、参政党の高森良太郎に寄せていただくことをお願いいたしまして、私からも応援のメントをしたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございました。一言話させていただきます。私はこの皆さんと
有権者の方と接触するときに必ず言っていることがあります。仕事をするのは当たり前です。市議として一生懸命仕事をするのは当たり前です。いいですか、私が当選した後を見てください。当選した後ちゃんと仕事をするか、皆さんの市民の声を聞いているかどうか、そういう私の姿を見てください。そのことをしっかりお願いしたいと思います。いいですか皆さん、朝霞市そして日本に希望ありです。鉛筆を飲んだらたよろしくお願いします。ゆっくりに、賛成党ホールドをやらせてください。私、せーのと言いますので、1、2、賛成党とご唱和をいただきたいと思います。ここでは、高森両党も頑張れという思いをですね、皆さんの気持ちを届けていただきたいというふうに思います。せーの。